さあ、ワールドマーカー。はい、どうもワードです。サムライやります。こっちはキー満潮ヒル。とりあえず向こう行ってもいいけど、まあちょっといいかな。向こう行けてないね。あ、僕じゃないんだ。あ、コウモリのターゲットか。うん、タワーやりたいけど、ボールドマーカーとかはなんか武器が強いんで、相手で出てあんまりボムとか対応しすぎないようにメインで頑張った方がいいと思います。もう本当に R ボタン押しっぱなしでドスコイとか1秒もかからないからね、強い。あれや、エイムがおかしいんですけど、これ大丈夫？ん？ああ、チャージャーがいるのか。ああ、ガードされていく。どうしよう。ああ、僕が下手っぴなせいで、プレッサーを使わせてしまって、あと4つ？足りるね。これで足りるから、落ち着いて。みんな死んでいく。まあまあまあ、あと逃げるだけやから落ち着いて。ちょっとね、ちょっとここの動き良くなかったよね。せめてタワー倒してから行くべきだったかな。まあまあまあ、はい、これ何、チャージャー、スプレーチャージャーか。スプラチャージャーと何がいる？クラブラとダイナモがいるんだ。あ、そうなんだ。今頃見る人。とりあえずザコだけやって。一匹目が僕で。当たらない。モグラがいるね。モグラ連れて帰るか。あー、死ぬわ、ごめん。あー、危ね。モグラがいっぱいある。インクがない。何もない。仕事が何もできてない。まあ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 、こっち来るかな。入れておしまいか。爆弾やろ。チャージャーはね、爆弾やってればいいです。難しいんで、本当に爆弾やるだけで十分な仕事。足りない。タワーか。ああ出てる。フルチャとノンチャのね、ノンチャをうまく使い分けれるようになるといいと思います。ドスコイとかやるときはフルチャージで。ああ外していく。普通に鮭とかが1匹2匹いるだけだったらノンチャージで一発が50ダメージなんで。でダイナモですね。ダイナモはねうまく扱えないんだ。解説なんてできないかもしれないけど、まああれか、低速ローラーか。ここでいいかな。どんどこね前に出たいくなるんだけど、クリア重視の場合はもうここでいいです。もうここでなんていうかな、最終防御ラインというか、本当はもっと前に出たいんだけど、だってこれ面白くないでしょ、こうやってやってるだけじゃ。だけどまあクリア重視ならこれが一番いいと思います。それでちょっとだけ前にスティックを倒す。できてない時はスティックをニュートラルにする。何も動かしてない状態ね。もうそれだけでいい。
待って待って、でもう納品もしなくていいんで、まあそれは場合によるか、今は納品しなくていいんで、もうクリア しそうだから、もうしてるのか、一人死んで使うか、助けてあげたいから。ウェーブさんだしね、ええにゃっと。簡単すぎる。じゃあ前出るか、そろそろ。レレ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 はい、どうもワトです。モンサーモーランやります。ダイナモローラー満潮昼です。ジェッパが2枚。向こうか。向こうのヘビにダイナモができることはないんで、ここでリスキルでもするか。どうしようかな、一人落ちた。助けてあげて、満潮昼ダイナモはどう動いたらいいんだろうな。とりあえず雑魚処理がいいと思うけどな、ドスコイが引けるから。鉄板も引けるんで間に合うか。間に合った。どうしたんだ、どうしたんだ、なんで落ちたんだろう。で、リンクがない、やってあげて、コロコロのままでも納品はできるんで、ちょっと死ぬ、死ぬかも、死ぬかも、で僕だけになっちゃって使おうか。タワーが倒すね。ノルマクリアしてるんで、今一瞬コウモリ引けたけど倒すことはできなかった。どうすればいいんだ、わからん。難しいね、やっぱダイナモは。まあとりあえずあまり振りまくるとインクがなくなるから、コロコロメインで戦うといいと思います。ってことしくらいしか言えない、あまり上手じゃないからすいません。んでこっちかな。ホールドはまあみんな大好きだと思うけど、僕はあんまり好きじゃない、射程がないから。ちょっと死んでるね、味方が。ゴールドは強いんでね、モグラもね、メインでやっていいぐらい。インクを、ボムだと 75% も消費しちゃうけど、入れて。メインならそこまで消費しないから、まあ、一旦では倒せないんだけど、その代わり。無理だ。あ、これやばいやつで、いくらだけ拾って帰るか。助けてあげて、あと30秒時間あるから、これ足りるかな。無理だったわ、無理だったのに投げちゃった、一番ダメなやつ。あと3つでしょ、モグラが1人いるから、これで終わりだね。どうしよう。
助けてあげて。助けてあげて。そこで死んでるんだ、もう一人。わからん。ふう。あ、なんかフレンド部屋なのかな。まあいいや。館長か、館長夜。で、大砲だね。この大砲は左に乗るといいかな。左の方が簡単だから。右はね、難しいけど。倒して、しっかり次の脇がどこからってのを見ながら。モグラが来ていて、大砲入ってない、入らなかったわ。ああ、乗られた。危ね。こっちからばっかだね。倒して、ちょっと倒してきかな。取りに行くか。なんかめちゃめちゃカモン言われてるけど、まあまあ、あのね、飽和することの方が辛いから、と思うんだけどね。1個ぐらい取ってくるか。ああ、乗られた。このコウモリ寄せようか。ああ。あと7個でしょ？まあまあまあ。あと2つだからいけるね、多分。ナイス？入らない。あ、また出発買って。こんな感じかな。あまりカモンカモン言われてるけどね。そんなに寄せなくていいと思うけどな、大砲は。こんな感じかな。以上です。ありがとうございます。はい、どうも、アゴです。サーモンランやります。今日は、ダイナモローラーですね。ダイナモはあんまり振らずに、こんな感じでもう一回振ったらずっと電空がなくなるまでコロコロとかでいい気がします。でタワーはちょっと苦手なのでヘビだけ寄せて、どうしようかな、どうやって倒せばいいんだろう。モグラだね。ナイス。次向こうか。お、弾いてコロコロ、このコロコロしながら後ろのね、あのインクメーター見て、あとどれぐらいかなっていうのを確認しながら歩くといいと思います。よいしょ。弾いて助けて、引いて、トントンと。で、あと1個。で、ヘビも引いて、モグラも引いて、あ、倒されちゃった。はい、てて。インク、後ろのインク見ながら、ヘビも引いて、あれ引けなかった。はい、てて。どうしよう。まあ、こんな感じであんまり振りまくらずに動くといいかなと思います。あー、倒したい。あー、待ってー、倒した。次はオールドマーカーで普通調の昼です。ボムラーが2枚、こっちですね。超カモン、そっか。
あんまりボム仕事したくないんだけど、入れてくれた。もうここで倒してさっさと納品。あ、出てる。はい、入れて、片っ端もう一枚いるんだね、ここに。ああ、チャージャーだから行ってあげようか。インクがあんまりなくて、モグラか。連れて帰って、片っ端入れて連れて帰る。あ、痛いな、インクがないよね。モグラはあのメインでも倒せるんで。うう、一人死んでるのか。あ、倒してくれて。あ、インクがあるときはボムでもいいんだけど。あー、怖いよ。インクが怖くって、インクじゃない、雨が怖くって二人死んで。今日やっぱダイナモなんでね、たくさん人が死ぬことが予想されているので気をつけましょう。ダイナモはちょっとやっぱり難しいからね、しっかり助けて。こんな感じかな。クラッシュブラスター、苦手なんだよな本当に。前のクラッシュブラスター最近多いよね、先生が。なんかめっちゃ死ぬんだよな、で満潮を知ると。で今回タワーが特にダイナモきついんで、しっかりゴールドマーカーかクラッシュブラスターが出てあげるといいと思います。タワーは弾いて、後ろから来てる、僕じゃない。倒して、逆にクラッシュブラスターはあの爆弾とかむずいんで、結構役割意識しながら動くといいと思います。お、ナイスジェッパで。どうしようかな。あー、これ飴玉見たかったところではあるけども、危ねえ。完成キャンセルちょっとミスった。一人落ちて、ここみたいな。ダメだ。ナイスが過ぎて、とりあえず片端だけやって、もういくらあるてかノルマクリアしてるから。まだ危険度低いんでね、そんなに難しくないですけど、まあ落ち着いて死なないように、ボムラ、余ったボムラ使って。ボムラよりメインの方が強いのか、もしかして。まあいいや、こんな感じかな。まあそうだね、ダイナモが難しいから扱いが多分あんまり得意じゃない子は結構死んじゃうことが多いんで、いつも以上に自分は死なないように気をつけないといけないと思います。以上です。ありがとうございます。